今日はですね、リハーサルの時にね、いろんな面白い音を作ってくれてたんですよね。で、本番の時にね、今日は実はそれが出てこないのね。だから特別にお願いして、その面白い音をですね、やってもらおうと思うんだけど、どうかな、ね。じゃあグレッグと村上さんはね、お休みしてる間に、渡辺さんにですね、なんかこう曲を弾いていただいて、何種類ぐらいこれできるんでしたっけ。いろいろあるんですよね。合わせると100近いじゃないでしょうか。ねえ、100近い音があるんだそうですが、全くギターと思えない、ようなね、音がね、出てくるんですが、じゃあ一つなんかこう曲でも弾いて、やっていただけますか。夏らしいものを。夏らしい。これは何でしょうね。何だと思いますか。ギターですよね。これギターですよ、ギターですけどね。じゃあまた何か違うの一つ。あ、なんかこれはまた。じゃあこの際リクエストもらってもいいですかね。例えばできるもの、なんか皆さんありませんか、リクエスト。こういう音を作ってほしい、例えばバイオリンを弾けとか。ない、出てきませんね、みんなね。じゃあもう当てがいぶちで一つもうね、じゃあ何種類か続けてやってもらいましょう。はい、お願いします。夏ですね、もう本当にね。もう他の演奏やめてこればっかりじゃないですか。そうもいきませんが、そうですか。それじゃあですね、本当はね、もっとたくさんやってほしいんですが、アメリカの話もちょっとお聞きしたいんで、渡辺さんちょっと前に出てきていただいてお話を伺いたいと思うんですが、4月の16日にアメリカにいらっしゃって、ニューヨークのセブンスアベニューサーフを皮切りに、12カ所でしたっけね、ツアー。そうですね、今から考えるとなんかもうちょっと多かったような気もしますが、12カ所だったんですね。しかし1カ所でね、どっかの何々フェスティバルというところには皆さんよくいらっしゃるんだけど、こういう、なんて言うんでしょうね、ツアーというような形でね、あんまり行ってませんですよ ね、我々業界ではビータと呼んでるんです。ビータ、旅をですけどね、はい、はい。まずボストン、あそこは保守的な、ね、街という感じがしますが、どうでした。あのね、バークリーっていうジャズの学校があって、そこの若い生徒の人が結構気に来てくれて盛り上がりましたよ。あ、そうですか。なんか日本人の学生の人がね、40人ぐらい集まってくれて、終わってからパーティーをやってくれましたね。ああ、なるほどね。あまり騒いだのでお巡りさんが来たという。そういうのは本とか新聞とか載ってませんね、その辺はね。そうです ね、よかったですね。何が良かったのかよく分かりませんが、そういうとこ、フロリダはね、割に、まあ、どちらかというとリタイアしたって言いますかね、生活をもう、はい、完全に緩み切ってると思いますけども。緩み切って、まあ、どういう、ああいうとこに秘書に行くないですね。でもそういうところでああいうことね、なかなかね、ゴージャスなところで良かったですよ、リゾート地で。受けましたか、やっぱり。年配の人が多かったんですけどね、ドラムの村上君と賭けをして、一曲終わったらあまり俺たちの演奏がうるさいんで逃げるんじゃないかなと思ったら最後までいてくれたりして、なかなか珍しい場所でした。なるほどね。そしていろんなところにね、あ、そういえばテキサス非常に楽しんでいただきました。あ、なるほどね。そして最後はね、ニューヨークでアルバムを、はい、ついてすぐ最初の1週間と、それから帰って1週間ぐらい、ニューヨークに帰ってね、でニューヨークにいたんですけども、その間に前半2曲と後半2曲ずつ、でゲストにデビッド・サンボーンと、それからマイケル・ブレッカーと迎えまして、メンバーはこの今日のグループに、はい、彼らが入ったという感じです。なるほどね。それじゃあお話はね、この辺で、終わりにしたいと思いますが、そのね、秋頃でしょうかね、もしかしたらそのアルバムが、ね、そうですね、希望的観測ですが、秋にはレコードを出したいと思っています。ただいま鋭意制作中であります。しかし題名も決まってないという。
題名はそうですね、早く決めたいんですが、なかなか決まりません。まだその決まってないというその未公開のやつを未公開の、ね、演奏していただこうと思います。じゃあスタンバイお願いします。はい、お願いします。